こんにちは。毎日大阪チャンネルです。本日も動画をご視聴いただきありがとうございます。本日も面白い構成となっておりますので、最後まで動画をご覧ください。それでは動画をどうぞ。5番乗り場に参ります。普通地上縄手行きです。到着までもうしばらくお待ちください。10時2分発快速大阪行きは7番乗り場から発車します。危ないです。黄色い点字ブロードまでお下がりください。5番乗り場、電車が参ります。ご注意ください。次に5番乗り場に停車中の電車は普通 JR 東西線経由四条畷行きです。6番乗り場停車中の電車より先の発車です。JR 東西線でお急ぎのお客様は5番乗り場からの普通四条畷行きをご利用ください。6番乗り場に停車中の快速 JR 東西線経由中止は後の発車です。5番乗り場が先の発車です。お乗り間違いのないようご注意ください。5番乗り場に到着の電車は普通 JR 東西線経由四条畷行きです。6番乗り場に停車中の電車は後から発車します。快速 JR 東西線経由随一です。大阪方面の大阪方面への電車は次に5番乗り場に参ります。快速電車前原駅です。到着までもうしばらくお待ちください。6番乗り場に停車中の電車は快速 JR 東西線経由大阪方面へのまもなく5番乗り場快速京都方面前原行き8両6番乗り場5448円車掌4連絡です。5番乗り場に電車の快速前原行きの接続中にて発車お願いします。両連絡終わります。次に5番乗り場に到着の電車は快速京都方面前原行きです。まもなく到着いたします。
お忘れ物のないようにご注意ください。乗り降りの際、足元にご注意ください。お忘れ物のないようにご注意ください。乗り降りの際、足元にご注意くださ10時13分発丹波帰快速大阪行きは7番乗り場から発車します。ご注意ください。The Tanbaji Rapid Service departing at 10:13 bound for Osaka is leaving from track 7.
ります。ご注意ください。